ナイスアウト。あ、取られた。もっとね、近く立った方がいいかな。うん、開いてる分近く立たないとね、届いてないで、手が出ちゃってるからシャンクする。もっと近くていいですよ。もっと開いて右足はもっと近くに寄った方がいいかも。うん、そう。で、もっとボールを左に置く。右に置きすぎ。うん、そうそうそう。で、ちょっとまた離れちゃった。そう。うん。これで取れてるかどうかわかんない。どうしようか。これうまっ。完璧。この程度のバンカー余裕っすね。ただボール右に置きすぎかも。マジっすか。うん、最近は開く開くってイメージがそっちの方が強い。開いたらやっぱ開いて右に置いちゃうと詰まるから。バンカーショットをちょっとね、アゴの高いバンカーショットちょっとやってみましょうか。7のこれぐらいでいってますけど、あ、パターしか持ってない。はい、ちょっと借りよう。パターでも出ないことはないんだけどね。ワンツー。あ、なんかこれ使ったことがあるような。そうだよ。
うん、もともとの持ち主が。これぐらいでいくの、はい、ちゃんとここは砂があるわ。うんね、うん、いい感じです。まあ このぐらいのバンカーだったら余裕っすね、うん、え全然余裕。あんなに出なかったのにこれは余裕っすよ。これ砂ないときついけど、あ、やべ、じゃあアプローチの名手の技を。あ、弱い弱い弱い、ちょっと上げて。あ、乗ってませんね、うん、からショートコースの達人、これいいよ。上がるね。あ、足りてないか。うん、57。そっか、結構打たないとね、うん、7はいかないよ。これはいいや。おお、そういう。あ、でかいか、でかいでかいでかい、うん、まあ普通これ52ですけどね。はい、ではお願いします。これピッチングだね。これからラウンドです。それじゃあ行きます。なんか練習場のボールも混じってますね。
っとしては折れた。あれ、誰か持ち玉ある？いや、大丈夫。はい。これ行ってみますか。やべえ、楽しいじゃないですか。早く行くかと。本コース行く前に楽しい。今日は、BGM でやっております。アコーディアではありません。早く来た回がありました。うん。よいしょ。もうこれで今日の取れ高 OK な感じがする。右手の感覚を生かしてアプローチしてください。上げて下ろす。左はアンカリングしといて、このままこんな、ね、はい、ありがとうございます。決して急に止めないように。もう汗かいちゃいました。もうビールが美味しそうだな。はい、9番、あ、9番貸してもらっていいですか。難しいね、これね。9番で、じゃあどうしようかな。ここの、これを、コロコロ上げる。46とか。今のピッチングですか、それ。あ、行っちゃうか。これは3度とかでやっちゃダメなんですね。9番でそこにボンって当てて、これができると楽になる。そうですか。グリップ交換必要ありますか。え、いらないんじゃない。全然問題ない。意外と使えますよ、ね、うん、全然問題ない。ビールじゃないな。